にゃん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 。猫ラジメイクチャンネル。もちちゃんゴロゴロ、もちゴロゴロ、ゴロゴロ。どうしたのゴロゴロちゃん。かわいいね、もちちゃん。ゴロン。しんちゃん。しんちゃんもかわいい。寝てましょう。寝てましょう。で、おしちゃんは死んでます。いやー、もちかわいいじゃないの。めいちゃんはハンモックで寝てます。それで、よいしょ。ごめんごめん。バッグのきなちゃん、よく寝てましゅ。パリッと焼ける新餃子売り上げ日本一。ほい。味の素、これすごいと思うんですけど、まあ僕ね。にっこりからだよ。にっこりレンチン。少しだけ酔っ払ってますけども、日本が誇るべき文化の一つに、冷凍食品。餃子はね、なんだかんだ言って僕は味の素。これ何がいいか。はい。何もいりません。どうすんの？ここの白い部分。これ油なんですよ。そうなの？そうなの。油敷かなくていいの？そうなの。料理やってる僕からすると、ほんと腹立たしい。要するにこれ料理の技術が必要ない餃子とも言えるんですね。置き方はもう本当に自由です。僕はこんな感じで。これ火つけなくていいの？まず先に並べんの？セットが重要。このセットが最後まで。これね、油見えましたね。見えた。これ白いの粉じゃなくて油なの？油です。もう僕は絶対失敗しないように、まず蓋。火つける。じいち入れてきたら中火ぐらい。何分でできんの？私は5分って言ってるんですけど、まあ見てれば分かるんで、もう切っちゃっていいと思います。2分。見て、こんな感じ。これ？もう本当ね、これに書いてあることが全て。本当だ。火をつける前に並べて、水は不要。中火も教えてくれんだ。あれ、水入れたっけ？水は入れてない。水はいらないです。ちゃんと入れた。まあちょっとね、ほろ酔い気味ではございますけど。この後の工程は何ですか？すげえ簡単。もらうと思うよ。そのまま焦がせば、蓋を取り、羽ができるまで焼くだけ？だからこれが茶色くなるのもこういう感じにしても小さな水でも角度を変えてあげるとこっち側にこっちがただ焼いただけじゃん。そうちょっと焼いただけでできるのが味の素日本一。すごい。油水なしってすごいね。すごいでしょ。コツはね、何回か叩くこと。はい。いきますよ。どうぞ。失敗したらごめんね。一旦もう一回やり直そう。パン。はい、天才。お、すっげえ美味しそう。これほんとね、成功率 100% です。すごいね。ただ 100% を丸に切ってる可能性があるんです。言う通り作る。そのまま作ればいいんです。並べて蓋して焼くだけじゃん。この通りやれば絶対失敗しすごい。早く食べたいんだよ。はい、わかりました。じゃあ食べる。はい、どうぞ。すごい羽できてる。何もしてないのに、こうちゃん。いや、やりたい。いや、何もしてない。何もしてないよ。自動だった。パリパリしてる。美味しい餃子は世の中いっぱいあるけど、このいくらでも保存の効く冷凍食品でこのクオリティ出せるって
もうね、怖い冷凍食品。おいしい。とにかくすごいよね。冷凍食品なんでもっと早くに教えてくれなかったの？何を？これ。あ、だってほら、でもさ、これも美味しいけど、今度ミンゴスとか来たら、餃子作りたいじゃん。一から？一から。いや、皮は作らないよ。つめつめして作ったり。これ簡単だからこれでよくない？まあそうね。いただきます。どうですか？次3セットかな。よろしく。赤ペンの何が面白かったのかわかんないんだけどね。私のこのペン家に100本ぐらいあるからさ。ほんと？めちゃくちゃ楽しそう。ペンテルの赤ペン100円でございます。すごいくるくるバトンみたいに回してんだけど。楽しそう。こんな遊び方あんのこれ。遊んでるよ。黒ペンでもやるよ。これ赤ペンに限らないんだ。黒ペンもやってる？そうなんだ。私初めて見たからさ。びっくりしちゃったの。私の商売道具なんだけど。メグが使ってるから知らないんだよね。メグ寝てる間すんげえ回してるよ。あ、そう。あ、そっか。私はね、これいつも使ってるから。あ、なんとペンを持って立った。何？誰か私のパソコンの上に今乗ってるでしょ。誰？メイさんが乗ってる。なんで？みんな邪魔しまくってくる。すごい。ペン使いじゃん。もちちゃん上手。きなこも来た。なんでもちってさ、たまにこっち見てるって顔するんだろうね。みんな見るね、そういえば。ああ、私のペンがどっか行っちゃった。まあ、いっか。はい、にゃんこちゃんたち。にゃんにゃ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 。にゃんにゃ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 。餅に。餅もすごい。量に食べない。反対側に行ってくんないかな。きなこがすごく食べにくそうだ。そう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 。別にいいじゃん。手洗えばよろしいから。後ろでもなんか意外と上手に使われてる。餅も上手。横向いてたら。こう自然とさ、この辺になるから。まあそうね、体重的にはそんなもんだけど、もっとでかく見えるな。尻尾の太さで言ったらね、10倍ぐらいだね。すごいね。かわいい。なんだよかわいいか、お前たちかわいいか。
キングとかできてたら。そんな囲むことありますか？なんか子猫がさ、クー召喚したみたいな。餅、牛、クー真ん中、王様、王様クーちゃん。込めてんのクーちゃん。ちょちょっと面白いんだけど。すごくない？クーちゃん大人気じゃん。うん何こ心れ配。してそうしたわ。なんだ楽しいじゃん。こっちの部屋も。面白い。クーちゃんハーレム。びっくりしたわ。嬉しいね。女子2人、男子1匹に囲まれあて。れ、シンはどこ行ったの？どっか。どっか。食うときは可愛くない？そこ仲良しだよね。君たち本当にね、ここ仲良し。食っちゃ楽しいね。あー、きなこは眠眠だった。ごめんごめん、邪魔しました。あー、かわいい。びっくりした。間にくーちゃんを抱っこする。5分間5分間くーちゃんを抱っこする。抱っこさせろ。